チャコバスです。今私は、バンコクの、ドマン空港にいまして、今ねこちら乗り継ぎで来てるんですけども、本日はね、この空港にはですね、こちらターミナル1なんですけども、ターミナル1でここにはねプライオリティパスで入れるラウンジが2つあるということなので、まあ、今回ねそちら2つのラウンジをね紹介していきたいと思います。でこちら、出国審査、手荷物検査ですね、ありますよね。で1個目はですね、この出国審査を出た審査で、ね、手荷物検査を出た前に電光掲示板がありますよね。で、この電光掲示板の隣、ここがプライオリティパスのランチとなっております。で、これですね、キャナルだというのはコナルですよ。で、ここにプライオリティパスのね、ラウンジの表示があります。それでは行ってみたいと思います。それでは軽く取ってきました。こんな感じでいただきたいと思います、うん、それとコールですね。それではいただきます。空港はね、すごい混んでるんですけど、このクラウンジはすごい空いてますね。全部で使ってるのに10人ぐらいしかいないですね。30席ぐらいありそうなんですけど、もっとありそうですね。でこれからね2つ目のラウンジに行きます。で今のラウンジを右に出てもらって歩いていくと、ここにですねキングパワーっていう免税店がありますよね。でこれを左手に見てもらってまっすぐ行くとですね、こんな感じで免税店が
たくさんあります。でずっと行くとここにね、右手に紫色の両替所ありますね。でその隣がミラクルラウンジってなっております。ホームプライオリティパスのカードが書いてありましたね。でここでここのラウンジが利用できるっていう感じになっております。それではこっちにね、次行ってみたいと思います。やはりこっちの方なんでカレーがありますね。パスタもあります。あとはスープですね。まさかのカニカマ、多分カマゴこのように見えます。ドリンクのマシンですかね。ストロベリーティーと書いてあるんですね。レモネードとか初めて見ましたね。あとお酒もあるようですね。でこれはビールかな。ビールっぽいですね。ありますね。アルコールの提供もあるそうですね。いっぱいなんですけども、せっかくなんでね、カレーだけちょっと軽く食べたいと思います。いただきます。辛い。あ想像以上に辛いですね。味は美味しいですね。スープカレーみたいな感じですね。辛い。全然辛そうに見えないんですけど、食べるとめちゃくちゃ辛いですね。今回この空港にはですね、3箇所プライオリティバスで入れるラウンジがあるみたいなんですけども、まあ、今回私は2つ回ったんですね。で両方とも、先ほど言った最初に行ったラウンジは、アルコールはビールだけ無料で、食事も、飲むものもフリーで、このラウンジは、全部がフリーですね。特に店員さんに断ることなくアルコールも提供されるので、さっきのラウンジは、残念ながら、店員さんに頼んで、アルコールを提供してもらうということでビールだけ無料みたいですね。
それ以外はお金がかかるみたいですね。でもこの空港はあれみたいですね、喫煙所はないみたいですね。タバコ吸われる方もね、トランジットだったら吸いたいですもんね。でもバンコクの、ドムアン空港だと残念ながら制限エリアで聞いたら喫煙所ないですよって言ってたんで、吸いたい方はやっぱり出国審査を終える前に吸って、まあここの中でも次の飛んだ先の外で、まで我慢という感じですね。でもこのカレー本当にあの見た目全然辛くなそうなんですけど、普通に辛いですね。だけど美味しい。だからそうお腹いっぱいなんですけど、パクパクいけちゃいますね。もっと癖が強いのかなと思ってたんですけど、全然大丈夫です。1時間ぐらいですかね、搭乗までありますので、まあ、ここでゆっくり、ね、待ちたいと思います。それではね、2つのラウンジに来ました。ちょっとね、ラウンジの中が寒くて、ちょっとウルトラライトダウンをずっと着てる感じになったんですけども、こっちのミラクルラウンジでちょっとカレーを食べたらですね、ちょっとすごい咳が止まんなくなって、今落ち着いたんですけど、多分顔赤いと思うんですよね。赤くないかな、ちょっと赤かったら息苦しくてそうなったみたいな感じで、まあ、それはどうでもいいんですけど、まあ、今回は、プライオリティパスのラウンジ、バンコクのドムアン空港のプライオリティパスのラウンジの2つ紹介させていただきました。でこの動画が役に立った方はいいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。